こんにちは、ドロです。皆さんは投資に興味はありますか？興味があったらどこから投資をしたいですか？このチャンネルでは、中高年、初心者を対象とした世界の株価指数、それからコモディティ商品、金とか銀とか農業商品ですね。たまにビットコインといった仮想通貨、いろんな銘柄を安く楽しく投資をして皆さんと一緒に学べるチャンネルをということで考えています。概要欄の方にチャート名、それから証券会社貼ってありますので参考にしてください。また銘柄とか操作方法、リクエスト、コメントがあったら嬉しいです。このチャンネルに共感してくれる、もしくは応援したいよっていう方はぜひね、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。今日のタイトル、先に背景の方、GAFAM の時価総額と、トヨタ、ソニー、ソフトバンクの、時価総額の比較のグラフを、1995年あたりからかな、今推移を出しています。ちょうどマイクロソフトが強い時代からアップルが来るんじゃないかなというような、背景になってますね。今日の、タイトルなんですけども、GAFAM を売り、ナスダックを買うという内容になります。僕はまた毎回言うようですけど、ポストプライムの方参加させていただいて、高橋段さんが作っているもので、ここでいろんな情報を得て、でまたいろんな投資家さんとの交流の中で、すごい刺激を受けてる、そんな毎日であります。で、日曜日にダンさんのビデオの方でハイテク株が危ないっていうことで、今週かな、米国のペーパリング発表があるのかな。あとアップルもちょっと裁判とかニュースとかいろいろあって、ファンダメンタル的には僕も、これ、どっかのタイミングで売りを仕掛けたいなというふうに考えて。で、私たちは、こういうニュースに対して、どう動いたらいいのかなっていうことで、僕の場合は、一応、GAFAM をどっかで売り、これ短期ですね。で、長期でナスダック100を買うというのをちょっと考えました。で、じゃあこれを、どの位置でどうったり買ったりするのかっていう戦略をチャートを使って説明していきたいなと思ってます。なので今日1番目が、GAFAM のチャートの解説からショートエントリーの設定、それから、2番がナスダック先物の方のチャートを解説して、それからロング買いの方ですねを設定していきたいなと思います。で、今回はチャートの方は実際にもう引いちゃいました。前回結構仮想通貨の方で細かくチャートの引き方とかやってるので、またもし参考になるようだったら動画の最後にね貼っておきますので、また見てください。今回は解説をしてから、もうエントリーをするかどうかというところのね話になります。はい、今日も最後まで、よろしくお願いいたします。それでは、実際のチャートの方の分析とアラート設定の方もしていきたいなと思っております。まずチャートの方ですけども、アップルの4時間足になります。アップルが先週末かな、3% ほど下げているので、出来高がね、これだけ出ています。で、4時間足でこちら黄色い線が200日移動平均線がここに来ています。で、一応僕の目安はこの200日のとこも近づいていくかっていうことにはなるんですが、アップルが200日のとこに行ったのが6月の17日ですね。そこから200日をずっと上の方にね、来ている状態ですね。タッチしてません。で、先週末からちょっと下げてきているという状態になります。で、もうリスクリワード、ここにであります。このリスクリワードは、ショートポジションになります。もうショートするなら、リスクが1、ここですね。リワード、利益の方がショートですの下ですので、1対2になってます。もし売りがショートね、できるんであれば、
この154ですね。正確に言うと 153.91 っていうところになるんですが、ここに来たらショートができる状態にしたいなと思います。Apple は確かニュースがありますよね。iPhone の新作かな。そこでもう一回上げてきて、下げてきたらという状態かなと思うんですけども、はい。とにかく、ショートの場合、ここで今の位置でショートするより、チャートで見ると、もう一回高い位置から落としてこないと、やっぱいい位置でね、ショートもできません。この上がってこなくてずっと下がったら下がったで、しょうがないかなと思います。とにかく、いい位置で売りも仕掛けたいと思ってます。アラートの方いきますね。153.87 ですね。153.87。設定完了しました。ここですね。この位置ですね。はい。それでは、次、Amazon の方行きます。皆さん Amazon とかチャートを見たりしますかね？ポストプライムの方であんまり Amazon の話、投稿で見たことなくて、昨年8月がこの位置なんですね。ちょうど今の位置がですね、昨年の8月のこの高値の位置と変わらない。ということは、Amazon はこの1年間で割とチャートが横しているんですね。Amazon のジェフ・ベソスさんの話はチラチラとね、宇宙計画であったりいろんなことを Amazon はやるよとか言うんですけど、株価自体はこの1年は右肩上がりではない。で、今の位置を見ると、ちょうど高い位置には来ています。最高値は7月の13日につけています。ここから上げてもらったら、ショートしたい。3554という数字ですね。ここだったら、ちょうど、みんな意識してるとこですね。ここ、1、2、3、4、そうですね。この位置、かなりサポートが、レジサポっていうのが強いですね。じゃあ、アラートの方鳴らしますね。皆さん予想されてる方とか大変ですよ。売るとかって言っちゃうんですもん。ここだったら売るよって設定。しかもね、アラート鳴らすので完全に売りやるわけじゃないじゃないですか。そこから上がり方下がり方ってやっぱ見ないと、急激に上がったり急激に下がったりするのって、アラート鳴らした時にそこの値動きを見るっていうのが大事かなって僕は思っています。3550Amazon のアラート、オレンジ色で見えますかね。設定しました。では次、Google 行きます。Google も、ちょっと先に4時間足見ますけど、もうずーっと上がりっぱなしでした。200日をタッチしてるのが、ないっていうかもう、週足レベルかな。4時間足だと、ここですね。2020年の10月これなんかあったのかな？もう覚えてないんですけど。それぐらいの話ですよね。この最近。金曜日かな？ 2.07 下げてます。200日が今ここですね。200日まで下げることはないけど、多分、ダンさんとか50日とか意識してたかな？はい。どちらにしても、Google も本当はショートって怖いとこはありますけどね。で、設定したところは、2890.43 高値付近で来たらショートで、形状で言うと三尊天井みたいな形になってくるといいですね。なのでやっぱりここをつけた時に三尊のような形をしているかどうかっていうのも大事かなと思います。三尊天井とかって皆さん知ってますかね？はい。アラート鳴らします。2887.95。はい。なりましたね。はい。Google 可能性あるな。では次、Facebook いきます。Facebook も、だいぶつけてないですよね。この辺ちょっと低迷してましたね。今年の3月それから12月。この3ヶ月はだいぶ Facebook が低迷していたんですが、右肩上がりで上がってまいりました。で、今も最高値を更新中です。はい。僕はもし売りを仕掛けるんだったら最高値をもうちょっと超えたところでもちょっと Facebook 下がらない気もするんだよな、これ。まだニュースや何かファンダがちょっと、ないというか。でも、プライスアクションみたいので、384.18 で設定してみます。384点。売りはできるけど、ちょっと
と怖いですね。はい。なんか下がっていきそうな雰囲気がないというか。はい。それじゃあ、ガーファムの最後、マイクロソフトいきます。マイクロソフトの4時間足です。マイクロソフトは意外に200日をね、結構タッチしてるんですよ。去年の9月、これも下げてる。11月、そうですね。このあたりずっと、それから、こうなんかパチパチとタッチしてます。5月、仮想通貨が下がったとこだな、これ。ちょうど。はい。この位置。5月12と19ですよね。はい。で、今上がってきて、そうですね、なんか三尊のような形をしてこれば、ショート仕掛けてもいいかなっていう思ってます。僕が設定したところは、ショートエントリーだったら、302.25 最高値付近。ここちょっと今揉み合っている感じがあるので、このあたり。では、アラート鳴らしますね。302.65。ガーファムの方のショートポジションというかね、設定を終わりました。で、最後に長期。今のは短期戦略になりますね。今度は長期。前から動画で、ナスダックは投資信託でSBI 証券で長期で安いとこで買ってと言ってました。で、ちょうどこちらのナスダックの先物になりますね。すいません。ナスダックの先物は、今日今ちょうど先物なので、動いてますけど、0.5 とか、小幅で動いてますね。先物も、皆さん先物やるのかな？動いてはいるんだけど、特にアメリカ市場がスタートする、例えばサマータイムだったら10時半とか、やっぱ10時半から11時半ぐらいのこの1時間は一回すごい動きがありますよね。先物も一緒に。乖離するというか、市場がスタートした時にもっと動くみたいな。なので、僕もショートする時は、やっぱ10時半から11時半の間っていうのは、注目しますね。ちょうど自分が塾とか、本業が学習塾とかそういった類なんですけども、帰ってきた時に、どうなったかなと思って見てますね。はい。ちょっと脱線しちゃいました。ナスダック、これロングエントリーということで、今の位置から、そうですね。これ200日がここなので、本当は200日タッチするところで買いたいんですけど、ちょっと贅沢にもっと下げてくんないかなということで、投資信託がね、かなり下げてもらう。年に3、4回ぐらいあるイベントみたいな感じ。なので、今回思い切って、ここまで下げたら長期NISA 口座に入れましょうということで、200日のもうちょっと下、15,106。ちょうどレジサポラインというか、このサポートライン、こちらの方を採用したいなと思ってます。皆さんもね、どこの位置で、買おうか売ろうかっていう中で、レジサポラインとか、そうですね、やっぱ MacD 見てる方が多いみたいで、RSI を見てる方もいると思いますね。そういったもののクロスとか。で、これも多分、MacD が確かクロスをする例えばデッドクロスするんだったら、もうちょっとここを揉み合って、ちょっとずつ下がっていったら、MacD が変わってくる。で、ボリュームとかを見つつ、売られすぎ、買われすぎっていうのも RSI も出てくるかと思います。僕の場合出してないんですけども、MacD が多分こういう風に動くだろうなっていうのはなんとなくわかります。MacD とかも、急落とか、レンジとかに弱いんですよね。少しずつ下がっていくよという傾向を見るので、はい。僕の場合、急落をした時に買いたい、安いとこで買いたいっていうことでね、やってますけどもね。これが、15,104でいきますね。よいしょ。15,104。15,104。はい。アラート設定しました。ナスダック100はここだったら買います。長期積み立てですのでね。またイデコについてもね、実は動画を撮ってて、出したいなと思ってるんですけど、こちらの方がちょっと今週動きがありそうだったので、まずちょっとアラートの方を設定しました。で、今日やった6銘柄のうちアラートが鳴ったら、短期トレードとして GMO クリック証券ですね。僕IG 証券はたまにやるんですけど、ロット数が高くて、木材とかニッケルとか高いんですよね。
だから本当にここはいけるなっていう時に、IG を使って、基本はGMO を使ってます。で、これも実際にね、ちゃんとトレードの方もお見せしたいと思います。そんなところです。また、今週もね、どんな動きがあるかわからないですけども、楽しんでトレードしたいなと思ってます。はい、今日はどうもありがとうございました。